テーマで押して重要性とかっていうことはこれまでものすごく本当に努力されてきたと思いますし、それでやるだけのことはしてきたと思うんですけど、まあ、前ちょっと山口さんに話したことがあったんですけど、まあ、山口さんのされた台風に対してですね、未然にもっとちゃんとデータを病状で取っておけば、まあ、防災上みたいな話っていうのはもう半分国防になってると思うんですけど、でそれで大昔の話とかだと寺田虎彦とか中井貴一郎の首相とかがですね、はるか昔から同じことを言っていてですね、国民を守るためには科学がそういうことをしなきゃいけないみたいなことを言ってるんですけど、そういうコンセプト自体は結構大きな大義になってて、もっと国益として訴えやすいんじゃないかなと。でそういう中のそういう内側の中にもいろんなテーマがこういうふうにも重要ですよ、結局直結する国民を守るみたいなことに大義を持っていってるからこそ、例えばアメリカのハリケーンハンターみたいなのはそういうふうに軍を動かしてるんだと思うんですけど、そういうところをもっと取り入れるとか見習うとかっていうことがもっとできるんじゃないかな。でも今日の話だとですね、テーマの重要性はいろいろもちろんよく分かるんですけど、各国必ず、まあ、背景にですねパイロットであるとか軍の支援が必ず入っていると思うんですけど、そういうところとの連携っていうのは、まあ、なかなか日本だと 見えにくいっていうところがあってですね、その辺ちょっと山口さんの、まあ、あれからその例えば航空自衛隊とかとどういう連携があり得るかとかというアイデアとかですね、まあ、その辺はちょっとまたお聞きしたいなと思うところなんですけど、どうでしょうか。まあ、ティーパークの時の経験から言うと、まあ、その時も中澤さんを中心にして、何か一緒にできないかということを模索したんですけども、まあ、結局なかなかうまくいかなかったというのが現状で、で、まあ、その後何か具体的なアクションがあるかというと、そういう状況にはなってますね。どういうところが難しいんですかね。まあ、僕も他に例えば海上自衛隊の方と、まあ、気象の、まあ、地形に対するやっぱりとかまあ、たまに話していただいたことがあったりするんですけど、野口さんがこれまでやられた中ではどういうところが壁になりそうなのかっていう具体的にありますか。難しいですね。でもどういうチャレンジをされようとしてやっぱりうまくいかないっていう、なんかそういうところがあるのかな。例えばその法的にちょっと壁があって空自ではなかなかそういうところに出ていけないとか、まあ、お互い予算があってその目的のためにその予算がついているという状況でなかなかそのアディショナルに何かをするというところは、うん、なかなかボトムアップで積み上げていてもなかなか難しいなっていう印象。それを逆に言えば予算さえちゃんと、まあ、例えばこういうのがもし通ったとして通ったとするとそれはなんとかなるということですか。逆に、まあ、それは可能性はないとは言い切れないと思うんですけど、でもやっぱりこうなんか下から積み上げていくことの限界を感じているというか、なんかそのサイエンティフィックが重要であるとかその防災が重要であるということはまあ機械によって説明するのがあるんですけども、まあ、それがこうなかなか上まで行って予算化されて実行するっていうのは、まあ、非常に長い道があって、まあ、いろんなディシジョンメイキングもあって、なかなかこう一筋縄ではいかないっていうことになりますね。はい、ごめんなさい、ちょっと答えになってないんですけどね。はい、本当はこういったディスカッションをですね、1時間とか2時間やりたいんですが、もう事務局の方から終われプレッシャーがですね、もうガンガン飛んできてまして、この辺りで、終わりにしたいと思うんですけども、もしどうしてももう一つだけ言いたいことがあるという人があれば、さっきのことに関連して、まあ、今その自衛隊というか軍と、災害の間でどうするかという議論がされていると思います。もしその部分について理事長もし一言あれば最後に
お願いして終わりたいと思うんですが、いかがでしょうか。おそらく気象学科の中の、リプライといいますか、そういうことをしないといけないと思うんですが、マイクに岩崎さんしないといけないと思うんですけれども、まだまだ、結構答えが出てないというのが、これは多分昨日理事会で話題になったことからこういう話をすることになったんだと思うんですが、一昨日地球惑星科学連合の核協会長会議というところの議題の中で、防衛施設庁の、予算が、でその研究開発をやることの是非について、学術会議の方で取りまとめを始めたと、これはかなりセンセーショナルなニュースになったので ご記憶にある方もあるかと思うんですが、それの地球惑星科学連合版が今まさに議論をされ始めております。で、これは経験にちょっと今私の意見も述べるわけにいかないのですが、科学の平和目的であるという非常にその高い理念もある中で、こういったある意味で防衛っていうのは災害に対するその防衛と同じ側面を持っているわけですね。で、こういったことに対してどういうふうに対処していくかということは、これから気象学会としても自分の意見をしっかり持って反映させていかなければいけないということで、今ここで私がどうすべきだっていう結論は言いませんけれども、そういうことが話題になっていて、我々はそれに対して答えを出していかなきゃいけないという時期に来ているということをお伝えしておしまいにしたいと思います。どうもありがとうございます。それではこれで終わりにしたいと思いますが、今回飛行航空機について気象学会でこのように考えているということをかなり共通の認識また皆様のがどのように航空機に対してお考えを持っているかということを知ることができて、私は大変ありがたいと思っております。で、最後に、講演いただいた4名の、講演者の方に拍手で、お礼を申し上げまして終わりたいと思います。どうもありがとうございました。